どうも皆さんこんにちは、こんばんは、ファーテラです。というわけで今回なんですけども、今しかできない可能性大、普段できない隠しカスタムの車両を作る方法です。現在マージというね、珍しいグリッチができる状態になってます。でこの時しか作れないカスタムがあります。例えばオペレッサーマーク2のライトの色ですね、ピンクとか赤とか紫とかっていうのは普段作ることができません。また先頭車両のボディペイントとかも特殊なものがあったり、解除されてないものもたくさんあったりします。で例えば元にする車両のボディペイントが10番以降ですね、11とか12、13、もっとそれ以上にも30とかね、数字がいっぱいある車両もあるんですけども、こういったね10番以降のものをつけておくと隠しボディペイントが出てきたりもします。で今回の動画ではトレアドールの隠しボディペイントをやるために13番目のボディペイントをバッファロー STX とか、その他の車両の13番でも代用できます。でこれで開始していきます。まず招待限定セッションから開始をします。でフレンドさんが必要です。フレンドさん最初だけねお手伝いっていう感じで、また作りたい車両は10台ガレージに入れておきます。また特殊車両 CO の特殊車両も作れますので、今回ちょっと見せていきます。マップアイコンオプションから全部ジョブを表示にします。外にいる状態で携帯からクイックジョブランダム一人でプレイで検索をしたら、もう一度同じ項目を開いて検索をやめます。でロスサントスカーミーティング会場に向かってください。ではこれからですね、フレンドさんの準備も同じようなことをやっていきます。ジョブトリガーがマップ上に出るようにするために、同じくマップアイコンオプションからジョブを全部表示にしてください。これ外に出ている状態でやってください。例えば出現位置が LS カーミーティング会場内だったりすると、一度外に出る必要があります。またクイックジョブランダムを一人でプレイ、検索をしたらもう一度検索を、同じような操作をして検索やめると。で LS 会場に行きます。どちらもテストコースに入れるような車両がいいです。でここからですね、車両を作る人、大きな画面は必ず CO に先に登録しておいてください。後から慣れなくなったりします。で四角右十字キーで LS 会場のカスタムショップに入り、今乗っている車両、元にする車両ですね、カスタムを1箇所変更してください。この時使う車両が F1 の車両だったりすると、これから作る車両全部ね F1 のホイールがついたりもします。今回ベニーズホイールがついてるとか、緑ガラスとかヤンクトンナンバーがついてる状態にしてます。でフレンドさんの視点ですね、フレンドさんが必ずアクションメニューからスプリントを開くようにします。そうすることでガレージに入れないという状態を起きにくくすることができると思います。ではフレンドさんがスプリントをホストしました。で大きな画面の人は携帯から受け入れる。でここからはフレンドさんの操作です。右下のタイマーを見てください。今20秒ぐらいですけれども、これが残り3秒から2秒の間ぐらいで、 PS4 の人は四角丸丸丸丸丸と押します。で PS5 の場合は四角バツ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 と押します。これはネットのね環境によってスピード変わると思うので、3から2の間ぐらいですね。でここで四角 PS4 の場合は丸丸丸丸丸と押しました。テストコースに入りました。そうするとどちらも真っ暗画面になり、フレンドさんの視点だけ一瞬回復します。フレンドさんは視点が回復したら三角で車両を降りるようにしてください。降りたことを確認したらそのまま放置ですね。でこのまま待機していると、今度は LS 会場にフレンドさんが出現すれば OK です。その間に大きな画面の人は手伝ってくれているフレンドさんの PSID を検索しといてください。でまだ概要とかまでは開かないようにします。これからフレンドさんが LS 会場に出てから、オプション、マップ、そしてどこかのジョブを開いてください。オプションのオンラインですね。でタッチパッド、マップで、どこかのジョブを四角決定でロビーまで開きます。フレンドさんが確実にロビーまで開いたことを確認したら、大きな画面の人はフレンドさんの PSID を開くと。でそのまま概要、ただいまプレイ中というところを、検索していきます。このロビーまで行ったことを確認したら、ただいまプレイ中にアクセスして参加するを押してください。で警告を決定で、次に注意も決定です。で戻ってきた時に、今度はタッチパッド長押し、アクションメニューを開き、復活するを選択します。で次に出現した時ですね、今度はオプションからマップでジョブトリガーを開くんですけれども、
ここで、まあ、パターンがね、いくつか出たりする場合あります。ここで車に乗ってて降りる場合もあるんですけれども、このようにね、車がどこにあるかわかんないような状態っていう時もあったりします。まあ、これでも大丈夫なので、このまま、西の方にあるね、ジョブトリガー、このね、2つあたりは、クイックジョブをやってなくても多分表示できると思いますので、四角決定でロビーまで開いてください。ロビーまで開いたら、今度はキャンセルでこのジョブのロビーを閉じます。で、この時、今回ちょうど撮影の時に車両が見えない状態、マップ上にあるんだけど見えないっていう状態になってますので、まあ、これ一度ね、自滅をしてみてください。その時に車でレースの復活のような状態で、点滅してね、出現すれば OK なんですね。マップ上に個人車両は近くにあるんですけれども、ちょっと見えないような状態ですね。なので、こういった時はまず一番最初に CO を登録しておいてくださいって言ったのは、ここで CO のバザードを使うからですね。で、バザードを要請してください。で、近くに多分出現するので、まず乗り込んで、まあ大体5秒ぐらい待ちます。そうするとプロペラがある程度高回転になるので、ある程度高回転になってから、その、バザードを降りて後ろのプロペラで自滅するようにします。ちょっと接触すれば多分自滅できます。で、この時に一番最初に乗っていた緑の車両が乗った状態で出現すれば OK ですね。なので、このまま継続できます。フレンドさんはジョブのロビーはもう閉じちゃって、あとは無操作退出にならないようにしていてもらえば大丈夫です。で、セッションだけね、絶対移動しないようにしてもらってください。まあ、全部完了した時は移動してもらっても大丈夫です。このまま無操作退出にならないように、まあ、左のスティックを固定とかっていう感じでぐるぐる回ってもらうとかってしてもらうといいかなと思います。では、今回は隠しのボディペイントだったりとか、または CO のね、特殊車両でも、まあ、簡単に、比較的簡単にね、作って保存できるものを紹介していきます。では、まず10台ガレージの中に向かってください。で、この時にガレージの中に入れないっていうことが PS5 では結構起こり得るので、まあ、必ずね、フレンドさんがスプリントを開くようにしてください。で、10台ガレージの中に入る。まず1台目、普段ね、カスタムできないライフガードという車両ですね。これをちょっとね、カスタムしていきます。マージしたい車両を外に乗り出す。で、そのままバザードに乗り込む。で、5秒ぐらい経過したら降りて、後ろのプロペラで引かれるようにして自滅をします。まあ、このようにね、回転が遅くなってしまうと自滅できないので、もう一度チャレンジしてください。で、後ろで自滅をします。出現した時にこのライフガード、普段はカスタムできないんですけども、すごく分かりづらいと思うんですけれども、ホイールが変わったり緑ガラスになったりとか、ライトの色が変わったりしています。で、10台ガレージにしまう。そうすると保存が完了となります。次にトレアドールですね。これも、ボディペイント、隠しボディペイントがありますので、13番目のところで未解除のものが出てきます。で、同じく自滅をする。そうすると、サイドのところにね、オプレッサーマーク2のアイコンみたいのが3つぐらいついてるやつですね。まあ、オプレッサーに対抗するような、意識されたボディペイントなんじゃないかなと。まあ、特殊なやつですね。で、これがゲットできました。次にですね、ロスカスに入れる CO 特殊車両は簡単にできるということで、 CO のね、倉庫の前とかで、例えばロケットボルテックとかアクションメニューで出してください。まあ、ただね、中から乗り出してもいいんですけども、で、外に乗り出したらこのままバザードに乗り、同じようなね、手順ですね。車両を閉まってもいいし、閉まなくても多分どちらでもできると思います。で、ヘリのプロペラ後ろで自滅をすると、ロケットボルテックがマージされた状態となりますので、このままね、CO 特殊車両倉庫に入れたりすると元に戻っちゃったりするので、ロスサントスカスタムに行ってカスタム何か1箇所変更してください。アーマーとかでいいかなと思います。そうすることでセーブがかかります。特殊車両ね、いくつかあるんですけれども、まあ、このね、マージはできるんだけど保存が簡単じゃなかったりしますので、まあ、簡単なものをまとめていきます。次、ランプバギー、これもカスタムショップ入るので簡単に保存が可能となってます。手順は同じです。ルイナー2000、これもロスカスに入れるのでカスタム1箇所変更すると保存可能となります。またブレイザーアクア、これもカスタム1箇所変更して保存ですね。で、最後にテクニカルアクア、これもアーマーなど変更して保存させてみてください。バグを解くときはフレンドさんがセッションを退出、もしくはまあオフィスとかのインターネットなどアクセスしてしまうと、バグは解けてミニマップが表示された状態になりますので、もうマージができない状態になります。
まあ、こういった感じでね、バグを解くことも可能だし、まあ、インターネットアクセスしちゃうとバグが解けちゃうよっていうことですね。というわけで、必ずマージするね、車両っていうのは10台ガレージにもともと入れておくようにしてください。まあ、どうしてもできないなっていう時は失敗する例の改善策などを説明欄貼っておきますので参考にしてください。必ず最後はスタイル変更でセーブをしてください。最後までご視聴どうもありがとうございます。Smoke weed every day.